それはダメだからね。ほら、ライオンだ。ほら、どうやってここの柵から出ようかなと思う。そうさというそうさ。ジャンプして。ジャンプで出てくるかもね。ガオー。美里もと言うと。お父さん言ってるやつだ。お父さん。